ある日突然我が家に訪れた茶色い猫。猫？茶トラの猫はその8割がオスだそうで、発情期になるとメスの匂いを嗅ぎつけて遠くまで出かけると聞くので、どうやらリンスズに会いに来たようなんです。ちゃん、マジで？君は猫だね。野良猫ならお腹も空かせているだろうし、我が家は野生動物も多いのでキャットフードでの保護を試みたのですが、フードに近づく様子はありませんでした。食べてないな。ちょっと野生動物クマさんが来ても困るので、もうしまおうと思います。仮の名を茶太郎と名付け、それから数日は意識して探したりもしたのですが、にゃんこはいないか。見かけることはなかったので、たまたま一度来ただけだったんだろうと思ってました。しばらくしてトレイルカメラをチェックしていたら、なんと深夜に我が家を訪れる茶太郎の姿が映ってたんです。まさか深夜に行動しているとは思いもしなかったので、すぐ防犯カメラをチェックしたら、確かに深夜に我が家を訪れている茶太郎の姿が映っていて驚きました。我が家は自然豊かな山の中ということもあり、野生動物もたくさん生息しています。これは早く保護した方がいいと思い、山の師匠にお願いして捕獲器を設置したのですが、保護できるといいね。難しいような気するけどね。入った様子は見られませんでした。それからすぐにしばらく出かける予定があって、捕獲器を設置したまま出かけるわけにはいかなかったので、やむなく撤去して出かけることにしました。トレイルカメラの方は帰ってからでないと確認できないんですが、防犯カメラはいつでもチェックできるので、出先でもチェックしていたんですね。そしたらやっぱり深夜に足しげく我が家に通う茶太郎の姿が映ってたんです。帰宅後トレイルカメラもチェックしたら、我が家に向かって歩く茶太郎の姿が映し出されてました。日中はよくリンスズを外で日向ぼっこさせてたんですけど、保護者としてタナも一緒につないでたんですよね。それで夜中に訪れていたのかもしれないなと思いました。私たちが出かけた後も数日の間は毎日のように我が家に通っていたようですが、家にリンスズがいないと分かったのか、それからしばらくして姿を見せなくなりました。元気でいればいいけどなぁと思いながら帰宅したんですが、帰宅してしばらくするとまた茶太郎が我が家を訪れるようになったんです。
元気な姿を見てほっとしましたが、茶太郎が来た後に狐も来てる様子が見えてちょっと心配になりました。猫は木に登って逃げられるから大丈夫とも聞きます。確かに我が家の周辺は木々に覆われているので、いざとなればすぐ高いところに逃げられるのかもしれません。最初に見かけてから数ヶ月経ちますが、元気そうなのでおそらく大丈夫なのでしょう。それにしてもこんな山の中、一体どこから来ているのでしょうか。推察するにお腹を空かせているようには思えず、また痩せ細っているわけでもなく、毛並みもきれいなところを見ると野良猫ではなく誰かが飼っていて、家の外を自由に出られるようにしているのではないかと思うようになりました。本当は一度保護して飼い猫なのかどうかをちゃんとチェックできればいいんですけど、いつも我が家に来るのは深夜や明け方の時間帯なので、それは難しいですし、捕獲器にも入らなかったので諦めざるを得ませんでした。それからまた出かけることになり、旅先でチェックしていたら、やっぱり数日の間は我が家を訪れていたものの、しばらくすると来なくなるんですよね。そういえば猫ちゃんさっぱり最近はすっかり来なくなってしまいました。やっぱり発情期だったんでしょうね。帰宅したらまた来るようになるのかなと思ってたんですが、その後茶太郎が来ることはありませんでした。きっとどこかで元気にしているだろうと思って茶太郎のことを忘れかけていたんですが、ある日車で家に戻ったら茶色い猫が目の前に現れたんです。茶太郎だと思って急いで車を降りてみると、茶太郎には似てるけど違う、なんか毛が長くって茶太郎より長毛で少し足が短い。実はこの子見覚えがありました。今年の春先に台車の車で集落の上階に向かっている途中で見かけた猫にそっくりなんです。おそらくその時に見た猫で間違いありません。仮の名を茶次郎と名付けました。同じ子かな。最初の目撃から半年が過ぎていましたが、元気にしていたようです。顔が茶太郎にそっくりなので兄弟猫なのかもしれません。この茶次郎もまた痩せ細っている様子はなく、半年も経つけど特に毛並みが悪いようにも見えなかったので、誰かに飼われててお世話してもらっているんだろうと推測しました。もう藪の中に森の中に消えていった。りんちゃん、スーさん、またいたよにゃんこ。あんたたちに会いに来ようとしてんのかな。いや茶太郎じゃないような気がする。顔は似てるけど毛の長さが違うように見えたんだよね。茶次郎かな春先に自治会の集まりで向かってる途中で見かけたにゃんこにそっくりでした。さっき見たにゃんこは。でうちの周りで見たにゃんこは毛が短かったんだよね。あの子毛が長くって違う子だと思う。同じ茶トラだけど違う子だと思うな。もう11月半ばだけどまだ元気にやってました。でやっぱりね、痩せこけてる風でもない。ちょっとあの子毛がふさふさだから、実際はちょっと分かんないけど痩せこけた風でもないし、でめちゃくちゃ汚いかって言ったらそんなこともなかったので、やっぱり誰かが飼ってて、で自由に外と中を出入りできるようにしてる子なんじゃないかなっていう気がしますね。それでまた遊びに来るのかな。それからまたしばらく経って集落の方のお家に用事で向かっている時に茶次郎が現れたんです。もしかしてここで飼ってらっしゃるのかなと思って聞いてみたところ、家の周りでは猫すら見たことがないっておっしゃってたので逆に驚きました。気の赴くままにいろんなところをうろうろしているようです。寒くなってきて時折雪もちらつくようになりましたが、茶太郎も茶次郎もすっかり見かけなくなりました。きっと春になって暖かくなるとまた我が家を訪れるんだろうなと思っています。